今回ご紹介するのはモデル、女優、グラビアアイドルとマルチに活躍する高田里穂さんです。仮面ライダーオーズの出演をきっかけに注目を集めた彼女の経歴に迫ります。高田さんは1994年8月16日生まれ、福岡県久留米市出身。身長167センチ、血液型は O 型でソニーミュージックアーティスツに所属しています。子供の頃から歌手に憧れ、地元である福岡の芸能スクールマジソンミュージックアカデミーに通っていた高田さん。同スクールで結成された小学生アイドルユニットフォーチュンクッキーの初期メンバーとして、2005年から卒業する2007年までアイドル活動を行っていました。2007年に現在の事務所ソニーミュージックアーティスツに所属した彼女は、ファッション誌ピチレモンの専属モデルに抜擢され、芸能活動をスタートさせます。そして高校1年生になった2010年、特撮ドラマ仮面ライダーオーズの出演をきっかけに上京。同作でヒロインの泉ひな役を演じ注目を集め、多くの人に知られる代表作となりました。本人もインタビューで、ひなという役をやったからいただけた仕事もたくさんあります、私の芸能人生を変えてくれましたと語っています。その言葉通り、以降も行方不明、女子校、死神使いの事件帳シリーズといった映画や、遺留捜査、科捜研の女、東京ラブストーリーなど話題のドラマに次々と出演。2022年には仮面ライダーオーズの完全新作仮面ライダーオーズ復活のコアメダルが公開され話題になりました。女優業以外にもファッション誌ノンノの専属モデルや、人気女優の登竜門として知られるアサヒビールイメージガール、久留米市の久留米ふるさと大使を務めるなど幅広く活躍しています。さらに2021年9月発売の週刊プレイボーイ 39&40 号では11年ぶりにグラビア復帰を果たし、年末に発表されるグラジャパアワード2021のカムバック賞を受賞しました。そんな高田さんはこれまで写真集、デジタル写真集、カレンダー、トレーディングカードと様々なグッズをリリースしています。中でも2022年10月に発売された写真集完成された未完成はラスト水着グラビアを公言したことで大きな反響を呼びました。作品はありのままをコンセプトに、沖縄本島や生まれ故郷の福岡県久留米市で撮影を敢行。大胆なビキニショット、初のすっぴん、プライベート感あふれる私服姿などを多数収録していて、グラビア活動の集大成が詰まった一冊です。2024年4月からはドラマ奪われた僕たちの出演も決定している高田里穂さん、これからも彼女の活躍を応援しましょう。ご視聴ありがとうございました。このチャンネルでは様々な女性有名人をご紹介しています。よろしければチャンネル登録、高評価、コメントの方よろしくお願いします。